白目が大きいのハートありがとうございます。一点ガールさんもハートありがとう。猫とパンダとピナコさんもハートありがとうございます。ひろちちさんもハートありがとう。氷の仮面さんもハートありがとう。カッチーさんもだるまありがとうございます。マモルスさんもハートありがとうございます。ピンク仮面さんもハートありがとう。渡辺さんも流れ星ありがとうございます。ケンさんも金のだるまありがとう。ユーマさんもハートありがとう。夏美もハートありがとう。団子部長さんもだるまありがとうございます。 WY さんも金のタコありがとう。一点ガールさんも流れ星ありがとう。みんなちょっと待って、熱い。やっほー。ユースチさんも音符ありがとう。 P009 さんもハートありがとう。ユースチさんじゃいった。マーボーさんも T ありがとう。ゴーさんもバラありがとう。ずるずだるまありがとうございます。カッチーさんも金のだるまありがとう。ミーさんも金のだるまありがとう。オレンジのダッフィーさんも金のハートありがとう。ソースさんも金のタコと金のだるまありがとう。やっほー、みんな元気？サナッチさんも金のだるまありがとうございます。ヨーカさんもハートありがとう。可愛いお洋服だって。これは別に弟のですよ、部屋着。部屋着でございます。バッチリメイク。そう、なんか TikTok とかため撮りしないとなって思って全然なくなっちゃったから。そうねえ、読み出しなんてなーに、なーに。そうだから何の、え、待って、アホリすごびっくりした。今自分のアホリがすごすぎて。渡辺さんハートありがとう。今日はどこまでめっちゃ電車遅れてたって。マジで？そうなんだ。マバルさんもおっぱいありがとう。タラちゃんさんも金のだるまありがとう。情報技術店さんもハートありがとう。ティンさんもハートありがとう。元気元気さんもだるまありがとう。読めないよ。結構さんも木のだるまありがとう。ピンク画面さんもハートありがとうございます。ねえ、読み出しなんてなーに、なーに。キンチン汁ってさ、そんな頻繁に飲まなくない？どうやってあれ飲む？猫とパンダとピノコさんハートありがとうございます。夏美もティンナダルもありがとう。毎日けんちん汁飲んでると思ったらって、
信じらんない、治ってないじゃん。だってけんちん汁ってさ、あれどっかのどこだったっけ、名物でしょ。ねえ、なんか私っていつもさこうやってさ巻き下ろしてるじゃん。たまには違う髪型してみたいじゃん。タックさんハートありがとうございます。 P009 さんもハートありがとう。ひなこと味噌汁、うん、私味噌汁大好き。なんか TikTok 撮りたくて、私今日ね、そうなの、鏡のダークさんハートありがとうございます。がんだるまありがとうございます。髪明るくなってきたね。でもね、黒く染めるから、いつ染めに行こうかなって感じなんですけど、ねえ、呼び出しなんて、なーに、なーにってさ、なんかうちみたいな人がいたらさ、本当になんかキモいよね。うちみたいな人がいたらちょっとキモいね。ねえ、呼び出しなんて、なーに、なーにちょっとさ、ううってなっちゃうね。ひろみくん、だるまありがとう。コバもありがとう。声好きもおいってなっちゃうね、ひなこが言ったら。うーってなるっしょ。ごめんね。なんかカラオケしよっかな。それはキモい？ねえ、呼び出しなんて、なーに、なーに。久々だよね。P009、これ顔文字だよね、よく見たら。だるまありがとうございます。台湾さんもハートありがとう。幻さんもおっぱいありがとう。ガンだるまありがとうございます。本当にさ、最近ひどないだって言われてるよ。かみちゃん偉いね。
ピンクカラーさんハートありがとうございます。でもさ、この年でさ、でもこういうポニーテールも大人っぽくて可愛いっしょ。多分パイドルマありがとうございます。なんかさ、やっぱカラオケしよっか。でも何歌おっかな。ねえ、呼び出しなんてなーになーに。マーバーさんありがとう。顔文字様、あのペンライトありがとうございます。いやー、カラオケはね、大体歌えない。私はなんかね、意外と物を知らないから。私物を知らないの。マクガーさんハートありがとうございます。タックさんも流れ星ありがとう。そう、何しよう。何しようかな。見つからない。島根スタバあるよ。40日だって。ありがとう。みんな でしょ。
桜の歌が街に流れ、あっという間だった別れの日、校舎の壁のその片隅、みんなでこっそり寄せ書きした。制服はもう脱ぐんだ、春の風に吹かれながら、どんな花もやがては散って、新しい夢を見る。友よ、思い出より輝いてる明日を信じよう。そう、卒業とは出口じゃなく入り口だろう。友よ、それぞれの道進むだけだ、さよならを言うな、またすぐに会える。だから今はハイタッチしよう。わかんないかも。何枚写真を撮ってみても、大事だったものは残せない。喧嘩して口聞いて、わかんない、2番わかんないわ。あいつとなぜか肩を組んでた、まだ誰も帰らなくて、教室が狭く見えるよ、名残惜しい時間の先に僕らの未来がある。涙こらえるより生まれてから一番泣いてみよう。そう、辛いことはまだまだある、慣れておこうぜ。涙ぐしゃぐしゃの顔見せ合ったら何でも話せるね、一生の親友だ、忘れるなよ、ハイタッチしよう。絶対違うんだけど、でも私の憶測で歌ってます。めちゃくちゃこれ、あ、やばい、顔隠れちゃった。友よ、思い出より輝いてる明日を信じよう。そう、卒業とは出口じゃなく入り口だろう。友よ、巡り合えて最高だった、青春の日々にまだ言えなかったありがとうを、ハイタッチで。あと一曲なんか歌って、思い出のほとんどをもう一回歌いたい。
締め曲。それぞれの窓から青い月を眺め、だらだら長電話しながら何でも話した。同じように見えても、わかんないここ、違う景色なんだ。気づいてはいたけど触れたくなかった。空ずっとずっとそばにいたから、離れ離れなんてやだよ、想像できない。思い出のほとんどはそう一緒に作ったね。笑ったり泣いたり喧嘩したりして、お互いの夢語り合った日々。時は過ぎて、思い出のほとんどは二人の足跡。歩いて走って立ち止まって、何度も道に迷いここに来た。別れ際の友よ。いい曲ちゃう、めちゃくちゃ。カーテンを引いたら、2番わかんない。それが合図のように、知らんだ朝の日が脇から静かに溢れる。未来はいつだって知らぬ間に近づき、大切な今さえ過去に帰ってしまう。なぜだって、だって最後くらいは言いたかった。私ちゃんとありがとうって。できるなら今すぐに駆けつけて抱きしめて、その胸におでこつけ、泣きたいけど自分で決めた旅立ちの日だから、ここにいるよ。できるなら今すぐに弱音を吐きたい。歩き出す一歩がとても不安で、本当は息止めてと思ってた。平気そうに友よ。
思い出のほとんどはそう一緒に作ったね。笑ったり泣いたり喧嘩したりして、お互いの夢語り合った日々、時は過ぎて、思い出はいつの日か美しい夕日として私の足元照らすでしょう。あなたの顔や声が地図になる。どこにいても友よ。はい、 Give me five ってやっぱいい曲やね。なんか元気出るくない？友よ巡り会えて最高だった、青春の日々にまだ逃げなかった、ありがとう愛たちで。元気になりすぎちゃったみたいね。わかんの、わかんの。それではね、ランキング読みたいと思います。13位、カッチーありがとうございます。12位、アリスさんありがとうございます。11位、オレンジのダッフィーさんありがとうございます。10位、白メガネありがとうございます。9位、 WY さんありがとうございます。8位、ゴーさんありがとうございます。7位、タラちゃんさんありがとうございます。6位、幻さんありがとうございます。5位、ソースイさんありがとうございます。4位、タカさんありがとうございます。3位、夏美ありがとうございます。2位、マーボーさんありがとうございます。そして1位はハラチュンさんでした。ハラチュンさんありがとうございます。ハラチュンさんありがとう。ということで終わりたいと思います。今日も見に来てくださってありがとうございました。全員普通の名前で安心しました。だってほんとそう。それではみんな、また明日ね。バイバーイ。さん付けの、あ、間違え、忘れてた、ごめん。ハラチュンごめんね。さん付けなしだと。じゃあね、バイバイ。